皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。先日県立の沼津工業高校の塾対象説明会に参加してきました。今回はその時のお話をします。まず最初に募集について、そして課、次に裁量枠について、裁量枠に落ちちゃったらどうなるのかというお話、最後に、沼津工業高校が一番伝えたい裁量枠の2番である学科への適性ってどんなものなのか、この順番でお話しします。まず募集方法ですけど、沼津工業高校はくくり募集という募集をします。沼津工業高校、科は5つあるんですけれど、科別に募集しないんですね。5つの科の全体の人数、これをひとまとまりで合格、その後で合格してから実際に夏休み前1学期ですね、すべての科を全員が経験、実習なんかで経験して、その後2学期から5つの科に分かれます、ね、1学期で自分がどの科に向いているかっていうのを実際にやってみて、勉強してみて、それから自分の進む方向を選ぶと、こういう形です。科は機械科、電気科、電子ロボット科、そして建築科と都市環境工学科、この5つがあります。で、やっぱり人気の科ってあるんだそうです。例年人気の科は電気科と電子ロボット科でも、今年は一番人気はここじゃなかったそうです。機械科が人気があったんだそうですね。そして女子はなぜか建築科に人気が集中していたそうです。ですから毎年同じ科に人気があるってわけじゃないんですね。で、途中で選ぶときね、あ、自分この科に入れるかな、どうかなという判断をするために、どの科にどのくらいの希望者がいるか、途中経過を生徒に知らせると、こういうことをやっています。そして第一希望の科に入れる確率というのは 97%、ね、このようになっているそうです。では裁量枠ですね。次、学校裁量枠で受ける人の中に、あ、自分は裁量枠だから内申点が低くても大丈夫、合格なんて思ってる人は時々いるんですけど、そんなことはないんですよ。裁量枠で受ける場合もですね、9教科の評定合計が一定の水準に達していると、これは条件なんですね。あまりにも低い成績では裁量枠で受験できないんです。で、裁量枠3つあるんですけど、沼津工業の場合、裁量枠の1、これは体育的活動、これで 15% 程度、取ります。2番、学科への適性、これは、後ほど詳しく説明しますけれど、これ 10% 程度。そして3番に中学校における学習勉強ですよね、これで 20% 程度裁量枠で取るそうです。この中で一番多いのが3番、中学校の学習、ね、これで受ける生徒が多いそうです。じゃあ裁量枠で受けたけれど、いや、裁量枠で合格できなかった場合どうなるかと、ね、不合格になっちゃったらどうなるかというと、これ合格の順番ですね。公立高校の合格の順番は、まず裁量枠から合格者、これを出していきます。一番最初に合格者が出るのは裁量枠の1です。ここでは体育的活動ですね。最初裁量枠1に対して合格不合格、これを決定します。そして不合格になった受験生、ああ落ちちゃった、ここでダメだというわけじゃないんですね。不合格になった場合はですね、この共通枠、こちらで、合格不合格、これは決まるんですね。ですから裁量枠でも受ける場合でも、やはり内申点は
高い方が有利、ね、もし不合格になっても共通枠で拾ってもらえる、合格できる可能性が高いのはやっぱり内申点が高い人ですから、内申点は高い方がいいということが言えます。そして次に裁量枠の2で同様のことをやって、次に裁量枠3で同様のことが行われると、裁量枠このように合格不合格が決まって、不合格だったら共通枠に回るとなっているんです。沼津工業高校の裁量枠の2の学科の適性ですね、学科への適性、これはものづくりや理科、数学の研究における実績とか活動意欲、これを見るそうです。適応力検査があります。これ自分が制作したものとか観察とか研究などの、プレゼンですね、発表、これを行うそうです。もっと分かりやすい言い方をすると、中学校の時、長期の休みの時ですね、いろんな実験をやったり、ね、観察をやったり、または発明工夫展に出すものを作ったりした、そういうものを、ね、みんなの前で発表したこと、まあ、自分がやったか友達がやったか、そういうのを見たことあると思うんですけど、それを高校の先生に向けてやると、こう思っていただければいいと思います。このプレゼンでは紙の資料、ね、模造紙でもいいし、普通の A4 版の紙にいろんなものを印刷したものでもいいし、制作した実際のもの、これを使ってもいいし、データ、ね、USB、で持ってきてそれを見ると、 PDF、 これが、おすすめだと言っていましたけれど、そういうものなどを使っていいそうです。で、実際プレゼンの時間7分程度で、それに対する質疑ですね、高校の先生からのいろんな意見や質問、これが8分程度、このようになっているそうです。なお、沼津工業高校の進路なんですけれど、進路は、就職の方が 54% で、進学こちらは 45% になっていました。今回は沼津工業高校の説明会に行ってきましたということで、そこで聞いた内容についてお話しました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。